皆様こんにちは、数学ラブです。半円の面積を数学するということで、今回はこちらの問題を解いてみましょう。ちなみに私は学校では習わないようなことも含めた面白数学動画を投稿しています。また就職活動中の大学生の方や転職を考えている社会人の方のお役に立てるよう SPI の動画を投稿したり、数学問題解法の豆知識をショート動画として投稿しています。よろしければ高評価、チャンネル登録をお願いします。問題です。この半円の面積はいくつですか？答えは 200π となります。ではなぜそうなるかを見ていきましょう。円の中心を O とし、この点を A、 この点を B、 この点を C、 この点を D とし、円の半径を R と置きます。そうすると BD、 これはこの三角形 DBO、 これは直角三角形ですので、 BD はその斜辺になりますから、ルート R の2乗足す15の2乗と置くことができます。ここで三角形 ABC と三角形 OBD を見ていくと、三角形 ABC と OBD を見ていくと、角 ABC イコール角 OBD、 これは共通ですね。そして角 BAC イコール角 BOD イコール90度、角 BAC、 これはこの円の直径の円周角になりますから90度ですね。そして角 BODが90度で等しいということになります。ですので二角が等しいですから、三角形 ABC と三角形 OBD は相似であるということがわかります。よって辺の比を見ていくと、辺 AB 対 OB を見ると、辺 AB が32、そして OB が半径 Rというのが、辺 BC、 BC は直径の長さですので 2R 対 BD、 BD は先ほど求めたこちらですね、ルート R の2乗足す15の2乗になりますので、こちらの辺の比が成り立つということになります。ここから内項の積は外項の積ですので、 R の2乗イコール16ルート R の2乗足す15の2乗となり、両辺を2乗すると R の4乗イコール16の2乗かける R の2乗足す225、展開すると R の4乗マイナス 256R の2乗マイナス 57600 イコール0となり、これを因数分解すると R の2乗マイナス400かける R の2乗足す144イコール0となりますので、R の2乗は400と求めることができます。求めるのは半円の面積ですので、2分の πr 2乗ですから 200π となります。いかがでしたか？今回は半円の面積について考えてみました。この動画に対するコメントやご質問、ご意見などもコメント欄から受けたまっておりますので、気軽にお寄せください。 X もやってます。そしてこの動画がいいな、面白いなと思われた方は高評価とチャンネル登録をお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。